あと、まあ、維新という政党ですね、まあ、とにかく身を切る改革と主張はされる。で、それも一定の政治的な主張であることは認めますけども、非常にアンバランスと言いますかですね、これちょっとうがった言い方すると単なる選挙対策じゃないかですね。で、あとはまあこれちょっと話飛躍しますけども、企業団体研究受け取らないという中でも資金パーティー結構されてますよね。あとはまあまあカットすると言ってもコストカットはあくまで手段であって、結果から逆算して本当に市民生活に寄り添う形でそういうことをやっていればですね、居住まいもおのずから正されると思いますし、トータルで考えて合意形成もすると思うんですよね。まあその部分、まあこれも根っこのところですね。残念ながら坂本議員は納得の説明をしていない状況、やっぱり公認した維新にもですね、何らかの責任、対立というですね、党としての、コントロールが働いていないじゃないかですね、そういうふうにも捉えられますですね。まあ、維新はね、確かに、まあ、身を切る改革軍でね、はい、まあ、いろいろその報酬をカットとかね、はい、やっています、はい、しかしながらね、やっぱり政党がね、公認いうことはその議員に対してのね、はい、身元引き受け人なんですよ。そうですね、はい、この人が何か悪いことをしたり、はい、過去に、社会的にね非難されるべきようなことがあったらね、はい、その時はね党としてきちっとけじめつけますよということでね、はいはい、まあ、いわゆる通常の、まあ、身体検査というかね、はい、そういうものをちゃんとやらないかんのにね、はい、これはねもう玉石混合、うん、で玉はね、はい、まあ本当にわずかしかない、はい、うん、石の方が多いんですね、うん、それはもう最近見たら分かりますように、はい、体が具合悪い言うて奥さんに司会人物電話させてね、はい、ほんで夫婦揃ってね沖縄旅行に行ったりとかね、あ、松原それから、はい、大阪でもね、はい、女性のタレントみたいなのが出てね、はい、党除名されてもね、うん、まだ国会議員として残ってるんですよ。あ、そうですね、でこれもね、はい、比例区で出た場合はね、はい、その党の名前入れてしたね、それによって当選したものはね、党除名されたらね、当然席失わないか、これも議員同士がお互いにはね、そういうような議員に甘いような法律を作ってね、はい、ノーノーとね、元維新の者が無所属議員としてね、今も残ってると、はい、だから公認はね、もうちょっとね、公認した政党のね、私は責任も問われると、はい、この思いますね。これでも私はこの八尾の地元のね、選出の松井一郎氏がね、まあ、府会議員から、大阪の知事になり、今大阪の市長になってるんでね、はい、松井さん自身がね、はい、あの人はね、本当にね、私から見るとね、はい、人に厳しく自分に甘いと、うん、これですよ。なるほど、ね、はいはい、もっと自分に厳しくしてね、はい、人を責めるならよろしいで、はい、もう人を責めるのはね、はい、今言ってよりも、自分の気に入らない生徒やったらぶっ潰すとかね、うん、そのこと過激なことを言うといてね、はい、公認した責任はどう取るんかということもね、いずれ私はこれはまた地元から出たね、はい、維新の代表ですからね、はい、まあ、でそういうことを厳しく言うなら自らがね国会議員になったらいいんですよ、うんうん、やっぱり国会議員になってね国会討論会も出てやったらいいけどね、はい、やっぱり地域政党ならよろしいで、大阪から大阪の、はい、いわゆる日本維新の会というようなことにね、はい、するんであればね、はい、やっぱりその党首はやっぱり国会のね議席を得て、はい、国会討論会とかそういうところでね、はい、他からの批判も受けてね、はい、やるようなやっぱり責任のある立場を私は選ぶべきではないかと、まあ、このように思いますね。公認した人のね、よく任命責任言うでしょ、うん、そうですね、総理の任命責任が大事な、はい、それと一緒で、ね、はい、公認した以上はね、はい、皆さんこの人は大丈夫ですよと、まあ、我々の政党がねもう信用して皆さんにご推薦したんやと言うんだからね、それはね失敗したらね即座にね、はい、除名処分なりね、はい、きちっとしたけじめを取ってもらわんとね、この坂本の問題なんかでもね、はい、知ってるわけなんですよ、そんなんね、はい、知っとってねやらんいうのはね、これはやっぱり維新の方もね、はい、やっぱりこれはちょっとやっぱ反省してもらわないかと思いますね。そうですね、まあいろい
ろんな、まあ、議員あの政治家としての資質でありですね、公私ともに、まあ、けじめのついた報道が取れてるのかとかですね、いろんな要因、まあ、特に残念ながら維新の人の議員さん、いろんなこう、まあ、統計取っても分かると思う、いろんな問題起こし率が高いんじゃないか、ちょっと数字は今上げませんけどですね、まあ、そういうようなことですね。あと、そうですね、まあ、ちょっと話が出たで、まあ、橋下徹という政治家をどう評価するという、まあ、いろんな意見があると思います。まあ、発信力は確かある人でしょう。ただ、一貫して、思うのがですね、いろんな、まあ、こう必ずしもですね、まあ、ワンイシュー政治というのをどう捉えるか、いろんな人さまざま意見があると思うんですけども、少なくとも市民の代表、有権者の代表として出た人はですね、自分の得意分野があったりしても、まあ、いろんな他の会派の人を含めて合意形成して前に進めていくというですね、形が必要かなと。まあ、本当、なんかマーケティングに、まあ、いわゆる選挙だけを考えて、実際、きめ細やかなですね、行政のにおけるこう結果出すとか、居住まいを立たすということが本当にこうどうなのかなというです、ね、まあ、非常にアンバランスな政策。